東純也です。東がマッチアップします。またぎから入れ替わって柔らかいボール、オーバーヘッド、先制レイソル。うわすごいですね。伊藤の突破、最後は落ち着いて瀬川、長谷川監督すぐに選手交代用意です。一度あの伊藤に、ね、ボールが入った時に、そのタイミングでのクロスを中野選手は期待したんですよね、はい、でそこから仕掛けたところからでもう一回動き直したんですけども、しかもボール後ろに戻る形になりましたから、まあ身軽だなと思いますし、当てるのだけでも難しいボールがよく枠に飛びましたよね、すぐに富樫ケイマンが出てきます。リンス選手アウトです。